り、やっぱり覚えてくださっていないんですね。梅干しのおにぎり、一緒におにぎり食べたこと、私にとって陛下とのたった一つのあったかい思い出だったのに、陛下にとってはそんなもの覚えておく価値もないことだった。私と同じで何の価値もないことだった。なん、一体何を言ってるの。お返しします、陛下。あなたにいただいたプリンセスナイトの力。ものすごい量の魔力が二人の間で渦を巻いている。あれは一体何が起きているかは存じませんが、あれほどの魔力の本流に人の身が耐えきれるものではありません。キャル様、どういうこと。私がキャルに授けていたプリンセスナイトの力以外に何か他の力が流れ込んでくる。それが私の魔力と反発し暴走状態にさせている。ああ、そういうことか。これは彼の力ね、キャル。自分のだけじゃなくて彼からもらっているプリンセスナイトの力を私に流し込むなんて。私はバカだから、裏切り者だから。陛下のさっきの言葉にちょっとだけ嬉しくなってしまったのは本当です。でも、あなたはやっぱり私を道具としてしか見てくれなかった。あいつらと違って、だからに助けてもらったこの命、この場でお返しします。死んでください、私と一緒に。あの子、差し違えるつもり。そんな、バカね。あなたなんかの命をいくら費やしたところで私の髪一筋ほどの価値もないのに。よりにもよってこの私と差し違えるですって。そんな高望みをした愚かな頭、今この瞬間に塵も残さず消し飛ばしてあげる。主様、私たちに強化を。今行きますからね、キャルちゃん。だー、ちぇ、あんたたち、どうして。キャルちゃんこそどうして、せっかくの命を捨てちゃうようなことをするんですか。私はせめて少しでもあんたたちに償いをしなくちゃって、そう思って。
にバカって言われるなんて。本当に私としても今は主様と同じ気持ちです。悲しいことをなさらないでください。キャル様、キャル様の犠牲によってカイザーインサイトを倒せたとしても、そのような勝利に一体何の意味がありましょうか。そうです、思い出してください。キャルちゃん、私たちのギルド美食殿の目的を。みんなで美味しいものを食べるとか、そんな感じだったっけ。はい、そうです。じゃあキャルちゃんが犠牲になったら目的が達成できませんよね。つまり今のはやっちゃダメなことなんです。一応理屈は通ってるのに、いつも真っ先に危険なところに突っ込んでいくあんたに言われるとなんかムカつく。聞いてくれましたか陛下、笑っちゃいますよね。こんなどうしようもない私のこと、こいつらどうあっても話してくれないみたいです。キャル、飼い主である私に後ろ足で砂をかけて噛みついて、餌になることすら拒むなんて。もういいわ、たとえ好みが崩れても残った全ての力をぶつけてあなたたちを必ず皆殺しにしてやる。膨大な魔力を一点に凝縮させてる。なんて力、これまでで一番の怒りの力か、あるいは捨て身になったか。さあ消えろ。レジーナ騎士やメタモルレグナントの異能でも避けられない全方位攻撃よ。怪我でもう腕が上がらねえ。私も似たようなもんさ。そんじゃ、ああ、あとは頼むぜ美食で。お二人とも私たちをかばって。気にすんな、ビーストの体は頑丈だからよ。うん、だから気にせず守らせ。あいつのプルトガンさ、その意地に私も付き合わせてもらおう。ジュンさんまで。私はあなたたちを傷つけた借りがある。そして何より王族を警護するのがナイトメアの務めだ。レイちゃん、ヒヨリちゃん、行け、ユイ。私たち
ちの分まで。動いている者がいる。この神の目の前で。はい、みんなが私たちを助けてくれたから。みんなが私たちを進ませてくれたから。陛下、その体と残った魔力では今ほどのすごい攻撃はもう放てないはずです。だからどうしたの。たった5人残ったあなたたちを始末するくらいまだできるわ。さっき彼にしたように体を貫いてあげる。みんなを守るため、罪を償うため、奪われた全てを取り戻すために参りましょう、主様。陛下、あなたも罪を償う時です。愚かな神たる者に罪など微塵もありはしない。私たちは諦めません。主様が共にある限り。忠牧不正が、あなたも私にひざまずきなさい。貸し付きなさい。カイザーインサイトさん、必ずあなたを止めてみせます。草のゆいちゃん、何も知らない。いい気なものね。虫巣が走るのよ、あなたを見ていると。これが最後です、カイザーインサイト。ランドソルのみんなのために、そして明日の美味しいご飯のために、全力全開プリンセスストライク。バカの一つ覚えね、お姫様。波動転生がなくてもそんな技もう見切ったわ。うわあ！でも私はおとりです。何？岸君、あんた、主様、何度目の敗北だとしても、こうしてひざまずくのは本当に口惜しい。
かくしてカイザーインサイトと私たちの長い長い戦いは終わりました。市街、そして町の外に押し寄せていた大量の魔物たちもどうにか全て倒された模様です。キュピピー、魔法少女ななかちゃん大勝利、希望の未来へレディーゴー。造作もない、一騎当選の我らトワイライトキャラバンにかかればこの程度のうぞうむぞう、やはり敵ではなかったな。あのお方も祝願を果たされたご様子、さすが私の運命の方ですわ。ちょっとばかし大変だったけど、誰も倒れず生き残ってるし、ひとまずめでたしめでたしだね。あっちで一人悶絶しながらビクビクしてるのはいるけど。前からは魔物さんたち、後ろからはトワイライトキャラバンの人たちの魔法の流れ玉で、空がとても激しく攻められてしまいました。空がちゃんだったかしら。お姉さんがたっぷり看護してあげるわね。ちょっとお薬の副作用があるかもしれないけど。うむ、一件落着といったところか。みんなギルドの垣根を越えてよくやってくれたな。ではバイス・フリューゲルからの依頼は達成ということですわね。行く。これにてミッションコンプリート。じゃあ早速黄昏の都の情報をくれです。とりあえずだな。まず先にバイス・フリューゲルのギルドハウスランドソル支部の無事を確認しに行かなくては。さらばだ。おやおや、ダットのごとき素晴らしい俊足っぷりだね。逃げるな。待て待て。市街の被害は確かに甚大でしたが、ナイトメアや勇士ギルドの活躍もあり、幸いにも犠牲になられた方自体は少なかったようです。ルミナの飛空艇がカイザーインサイトから攻撃を受けた時には本当にもうダメかと思いましたが。本当ありがとね、ディアボロスの人たち。あなたたちが浮遊魔法をかけてくれたおかげでなんとか助かったよ。礼には及びません。空からあの人を援護していたあなた方を見捨てては寝覚めが悪いですから。しのぶ、お礼はいるの。プリン100個で勘弁してやるの。でもうわ、あかり魔法いっぱい使って疲れちゃったよ。そうね、私もよ。早くシャワーでも浴びたいわ。町の惨状には感じるところがないわけでもないが、所詮わらわたちは違法のものじゃ。人間どもは強い。わらわを圧倒したあのカイザーインサイトを退けるほどに、この惨状からも必ずや自分の足で立ち上がることじゃろう。よし、帰るとするか。わらわたちの憩いの我が家へ。プリン、まだお礼のプリンをもらってないの。戦いが終わって数日もすると、エリザベス・パークや近隣の村へと避難していた人々も
それぞれの住家へと戻っていったようです。あっちゃー、サレンディア救護院の建物もちょっと壁が崩れちゃったりしてるわね。でもでも、みんなで頑張ればこれくらいすぐ直せるよね。そうでしょ、モモサレン。お世話になった分、ミソギたちのいたずらじゃなくて、お手伝いするよね、ミミ、キョウカ。そうだね、恩を返すのは大事なことだって学校でも教わったもん。ミミのご両親も無事見つけられたことだし。うん、お友達もパパもママも元気で本当によかった。それにそれに、くるみお姉ちゃんたちとも仲良くなれたし。ありがとう、ミミちゃん。みんなで一緒にサレンディア救護院を元通りにしようね。あんたたちたくましくなっちゃって。サレンさん、戻られましたのね。アキノさん、そっちも無事だったみたいですね。まあ、あなたのところはしっかりした人が多いからそれほど心配してなかったけど。無事じゃないにゃ。無茶な作戦に付き合わされたおかげで高いところが怖くなったにゃ。これじゃあリハビリ終わるまで猫失格にゃ。そうよ、全然無事なんかじゃないんだから。虎の子の飛空艇を大爆発させちゃって、とんでもない赤字なのよ。町にあったギルドが融資してるお店や倉庫もめちゃくちゃで、もう大変。あ、メルクリウス財団の存続の危機だわ。心配無用ですわ、ゆかりさん、みふゆさん。またみんなで力を合わせればどんな危機も乗り越えられますわ。まあ大変だったけど、全員助かったのは何よりだったわね。お財布はこれっぽっちも助かってないんだけどね。こうなったら復興ビジネスよ。みんなで効率的に赤字を取り戻すんだから。そして一週間ほど経ち、混乱もどうにか収まって、徐々に町の復興が進み出しました。主様、瓦礫の撤去のボランティアは立派なお務めですけれども、あまりご無理をなさらないでください。激しい戦いを終えたばかりですし、かつてないほど強い力を使われた後なのですから。今の君とはほんの少し違う。記憶を失う前の君、全ての力を解き放ったとしたら、その時に今の君がどうなるかわからない。もしかしたらわずかな違いのために力を引き出す鍵が壊れてしまうかもしれない。それどころか反動に耐えきれず体が砕けてしまうかもしれない。最悪この世界から原因不明のエラーと認識されて、君そのものが抹消されてしまうかもしれない。主様、主様、主様、本当に大丈夫なのですか。顔色があまり優れないご様子ですが。どうかお願いいたします。
ここは大事をとって休養してくださいませ。主様の分まで私が働きますので。ここは私に任せてください。エコリーヌ様、キャル様も。おいっす、ちょっとぶりです、コッコロちゃん。それにあなたも。お二人ともお元気そうで何よりです。戦いが終わった直後はとても疲れ切ったご様子でしたから心配しておりました。たくさん寝てたくさん食べたらすっかり元気になりました。それに王宮のみんなにも私が本物のユースティアなってことを思い出してもらいましたし。私は今のところ裁判待ちってところ、城も反対してるから法廷を開くどころじゃないみたいね。まあ悪の親玉に仕えてたわけだから有罪は避けられないんだけど。そんな。でもでも裁判官や貴族の人たちがケルちゃんにひどい罰を与えようとしたって。私が絶対にそんなことはさせませんよ。だってキャルちゃんの助けがなかったらカイザーインサイトを倒すことはできませんでしたからね。陛下。あ、たとえ何度目の敗北だとしても、こうして膝がつくのは本当に口惜しい。認めざるを得ないわ。あなたたちの価値を。まだ意識はあるが、魔力の方は一かけらも残されていないようだ。このまま拘束させてもらおう。もうさ、ここでとどめさせちゃった方がいいんじゃない？情けをかけるとまた足をすくわれちゃうよ。おっと、悪いがな、この人の命を取る権利は私だけのものだ。お前たちが横取りすると言うなら容赦はせんぞ。確かにマナは危ないけど今は力をなくしてて、でも回復されたら反撃してくるだろうし。待ってください皆さん、もう少しだけこの人の話を聞いておきたいです。とどめを刺さないの。お優しいお姫様、本当の私に人たち浴びせたご褒美、一つだけ教えてあげる。私に勝ったことであなたたちはこの世界のターニングポイントを乗り越えた。でも真の恐怖はここから。あなたたちはいずれ直面することになる。私が戦うはずだったあの元凶と。陛下！カイザーインサイトはあのまま意識を失ってナイトメアに連れて行かれました。現在は王宮の宝物庫が存在していた異空間に幽閉されています。ネネカさんの協力で魔力を奪う装置をつけられていますし、逃走は不可能でしょう。本当はもっと美味しいところをもらっていくつもりでしたが、まあいいです、今は争う余力もありませんし。
今回はマナを生け捕りにできただけでも御の字ということにしましょう。陛下は目覚めてもその異空間に幽閉され続けるのね。おそらくは永遠に。はい、取り調べしなくてはならないこともたくさんありますし、最後に私たちに向けて言い残した言葉、カイザーインサイトが戦おうとしていた敵とは一体何者なのでしょうか。あれほどの力を持つ方が脅威に思うほどの。私にも正直全然わかりませんが、それについてはカイザーインサイトの意識が戻ったら改めて聞いてみましょう。今は考えてもしょうがないですよ。よくわからない捨て台詞に怖がるより先に、私たちにはやらなくちゃいけないことがいっぱいありますから。そうよね、もうあんた自他共に認めるこの国のプリンセスだもんね。裁判待ちの私がこうして出歩けてるのもあんたが責任者になって付き人扱いにしてるからだし。それはまあ一時的な措置だと思ってください。ケルちゃんの自由を束縛するつもりはありませんよ。ただそういう理由をつけないとうるさい人たちもいるので。でもでもケルちゃんが望んでくれるなら私の相談役兼付き人兼メイドさんになってくれてもいいんですよ。衣食住保証の永久就職です。永久就職って、相談役になったら国家機密を知ることになるから離職させられないって意味でしょ。お断りよ。それもメイドなんて。残念です。きっと似合うと思うのにな、ケルちゃんのメイド服。ですが王女としての身分を取り戻したのなら美食殿の活動はおしまいになってしまうのですか、ペコリーヌ様。いえ、ユースティアナ様。もうコッコロちゃんってば、今まで通りペコリーヌって呼んでください。それにおしまいなわけないじゃないですか。だってこの世界にはまだまだ美味しいものが溢れてるんですから。あんたらしいわね。これからもみんなで美味しいご飯を食べましょうね。やめなさいよ。Bye.
また会えたね。騎士くん。復興の進むランドソル、王女へ戻ったペコリーヌ様。戦いの果てに得た平和なひととき。ですがそれは束の間のものでした。次回、プリンセスコネクトリダイブ第2部1章、冒険再び。もう一度君とつながる物語。はい、主様、ママですよ。